あ、あ、お、あ、あ、おはようございます。中村ゆき子です。今音声が入っていなかったようなので、最初からやります。私は中村ゆき子と申します。キャップのメンバー、キャップというのは神戸で活動するアートグループなのですが、そちらのメンバーでジンバブエの親指ピアノムビラを演奏します。六甲ミーツアート芸術散歩2020、神戸で開催されているイベントなのですが、六甲山上にあるいろんな施設にいろんなアーティストが招かれて展示をしています。かなりボリュームのある展示アートイベントなのですが、キャップは招待作家として、一つですね、六甲スカイビラという地域で、六甲イカスビラという建物で展示をしております。そこにはですね、いろんな、総勢50数名ですね、お掃除をしてくれた方も入れると、アーティストとメンバーとお手伝いをしてくださった方が作り上げた、えー六甲イカスビラは9部屋ある昔のホテルの部屋ですね。そういった施設なんですが、そちらでいろんな展示を見ることができます。で、私はその六甲ミーツアート期間中、このライブストリーミングをですね、いろんな部屋から毎週水曜日の朝10時から配信していこうと思っております。コメントをいただけると嬉しいです。えーっと My name is Yukiko Nakamura. I play umbira. I play umbira, which is Zimbabwean instrument, and I'm a member of CAP, which is an art group. And there is a big art festival, Local Meets Art. And during this event is going on, I will I will do my live streaming from different room of artwork of CAP artists. And today's room is created by Miyuki Asayama. The title is 物語は生まれ続ける。今日のお部屋はですね、浅山みゆきさんの制作された物語は生まれ続けるというお部屋から配信したいと思います。Please give me a comment if you see this live streaming. Thank you. 川村さんコメントいただけました。ありがとうございます。六甲ミーツアート2020です。
「
Dinamikeza nekuti enda pamwe Zimbabwe. Balikulamba baku bachi shisa chinika chinyakare. Nichikazawo. Tichiwatenda jikuru nekuti pakulirawo. Rusio. Lumutini mira wembira。ブカティエンデというジンバブエのムビラの伝統曲をお送りいたしました。今日のお部屋は浅山みゆきさんの物語は生まれ続けるというお部屋から、配信させていただいております。コメントありがとうございます。浅山みゆきさん、作者の方ですねからコメントいただいてます。ありがとうございます。池原さん、家の 5.1 チャンネルに接続、いい音出てます。ありがとうございます。嬉しいです。しのさん、なるほどですか。ありがとうございます。ベルペールさん、イエース EP2 なんでしょう。あやいくの島村さん、素敵、嬉しいです。ありがとうございます。マーク・コーエン、I love your room。Yes, this room is created by Miyuki Asayama. It's a part of a art festival in my town, Kobe, called Rocco Meets Art. And 沢木さん、コメントありがとうございます。途中から視聴したので説明があったのならごめんなさい。このお部屋はどなたの作品ですか。はい、何度でも言います。浅山みゆきさんの作品です。大月美子さん、拍手いただきました。ありがとうございます。生間優子さん、ゆっこちゃんブラボー。今日はなんてキュートなお部屋。次も楽しみにしています。ありがとう。はい、本当にキュートなお部屋です。浅山みゆきさんの作品、物語は生まれ続けるです。大津さん、次回も楽しみにしていますね。ということでありがとうございます。毎週水曜日、キャップアーティストによる作品のですね、違うお部屋から配信しております。六甲ミーツアート芸術散歩2020、期間は11月の20数日。ちょっと概要欄にですね、詳しいことがいろいろ書いてありますので、そちらで確認していただけると、正確だと思います。ではご視聴いただきありがとうございました。